はやもうこんにちはなんだね。外の音うるさいかな。今窓開けてるんだけどさ、今日は昨日メイクしないって言ったけど結局メイクしなきゃいけなくなったのでメイクします。何着てこう、ねえねえあのさねえねえあのさ T シャツ着ようと思ってて、もう暑いかな。 T シャツの上にさカーディガン着たら暑いかな。まあでも夜とかはちょっと寒いもんね。カーディガンくらいがちょうどいいかな。どうせ今から外出るのは絶対半袖だしさ。カーディガンくらいあればいいかな夜。なんかこんなに昼と夜の温度差あると困っちゃう。かといってロンティーも暑いよね。もうこんな暑くなるもん。室内でさロンティーが暑かったからさ絶対さ半袖の方がいいと思うんだよね。カーデニムジャケットでいくからな。エピヌ T シャツデビューしようかな。エピヌ女デビューしようかな。ロンティーの方がいいかな。どうしよう。でも暑くなりそうだから半袖で行こうかな。半袖でいいよね。岐阜26度だって。名古屋なんて27度って書いてあった。やば。岐阜ってマジで暑い時鬼暑いからね。でも私やっぱ冬より夏の方が好きかも。だって服の組み合わせ大変じゃないもん。Tシャツ1個、スカート1個とかでいいじゃん。アウターのこと考えると私マジで頭混乱するから、アウターないのありがたい。
ね、なんかアウターのこと考えてさ、服わかんなくなるのやだ私。だってジーパンと T シャツとかでももうおしゃれになるじゃん。豆乳冷たいのでココア入れたら美味しいかな。溶けるかな。溶けない。豆乳飲みたいんだけど。私は日焼け止めを塗るとなんか手がかさつくので嫌いなんですが、日焼け止めを塗ります。今日から。これです、私の日焼け止め。ちょっと紫なんですね。紫が肌を、なんだろう、白く見せてくれるので、お湯でココア溶かして豆乳入れる。洗い物もしないと。もう日焼け止め本当に嫌いなの。なんかかさつかない？めっちゃ手に残る感じする。だからちょっとあんま好きじゃないんだけど。もうでも夏だね。私はでも今年絶対肌を焼きたくない。良くないかな。頑張る。あとはもうちょっと夏になったらスプレータイプを買って、その頭皮も、私めちゃくちゃ焼ける。皮膚が基本薄いから、頭皮にスプレーと、あの普通にクリーム塗った後にスプレーもしてる。危な、下でつける前にファンデーションつけようとしてた。スプレーもそろそろ買わねばですね。もうほてらない方法とかないのかな。本当にほてっちゃう。日傘もいるかな。いるよね絶対。めっちゃ天気いいね。洗濯回して、洗濯予約しといて干したのさっき。偉い。やっぱさ、首元がこう降りてるからさ、私はほてっちゃうのかな。やっぱ結んだ方がいいのかな。ちょっと下地と置きたい間をね。私も天日干しできるものは天日干ししてる。そうかな。昨日風が強いからさ、何個か落ちててさ、ベランダに。
てかなんかわかんないんだけど、昨日お風呂使ってる時にさ YouTube 見ててさ、なんかあんまその使ってるってかお風呂入ってる時に YouTube 見ててさ、なんかそのてりやきチャンネルって私の好きなその YouTuber さんがいるんだけど、なんかそのちゃんと話聞いてなかったんだけど、そのカップルで YouTube やってて、そのお兄さんが急に叫んだみたいな、でびっくりしたみたいな話をそのしてたのね。ですごいその話に既視感を感じて、なんかあったなと思った時に、あそうやと思って、ルカとミサキ3人で泊まった時に、普通に寝てる時になんかルカがめっちゃ低い声で叫んだ時があって、でもルカも寝てるのよ。そうなんかに取りつかれてたのかわかんないんだけど、めっちゃ低い声で大きい声で叫んだ時があって、怖っ一回時が止まったの3人とも。でまずこれはルカに話しかけることじゃないと思って、ミサッキーにえって言って、今 ルカ叫んだよなって、夢じゃないよねみたいな。でそれルカもえって言っててめっちゃおもろいんだけど怖いよね。そうなのっていう話をこれ結構何回もしてるんだけど、2年前とかかな、思い出して一人でずっと笑ってたの。いやまあ絶対その時は良くない状況だったんだけど、めちゃくちゃおもろいやん、よく考えたら。そうおもろい、マジで低くてルカから聞いたことのない声だった。もうこれは忘れんわ絶対。懐かしいな。なんかコロナの前とかはさ、まあ2人とも卒業しちゃってるからやけど、一緒にホテルで泊まったりとか会ってたりとかしてたのに、マジで私ずっとメンバーとショールームしてたよね。絶対ショールームメンバーとしてるか、ご飯食べてるかだもん、ホテルで。ねえマジでカップ麺食べてるかメンバーと喋ってるかだよ。から早2年3年くらい経っちゃうね。いつ頃から一人部屋、確かにその区別ついてないでしょ。私結構一人部屋だったよ、もうずっと一人部屋だったんだけど、私とルカは絶対泊まってたから、本当にずっと一人部屋だったの。私とルカは本当にそう基本ずっと集まってたから、あの一人部屋になったのか二人部屋なのかの区別が多分つかなかったと。ちょっと後で撮るね、スクショ。洗い物もしないと昨日食べた。溜めてる洗い物。早速。
腹すいたかもしれない。水につけてるよ。でも今日はありえないくらい寝た。すぐ寝たもん昨日。ご飯食べて。でもいろんな今日はすごく現実的に近い夢を見た。現実にありそうな夢を見た。これあんま寝た気しない。夢見るのやめたい。全然寝た気しないんだもん。いやマジで現実に近すぎて現実だと思って起きてなんかとぼけてた。ずっとあれと思って、これ夢だっけと。寝る前に赤ワイン一杯飲むとか、そしたら寝れるの？え、そしたら寝れるの？違う？ワイン飲めないかわかんない。飲んだことない。昨日普通に私どうしてもご飯を食べてる時にお酒が飲みたくなって飲んで、いや寝たよ。久しぶりだったから普通に普通に一缶で酔っ払って寝た。疲れてたからかな。お腹いっぱいになっちゃう。あとお腹の調子よくなくなるから酒飲むと困る。うん、甘いとたくさん飲めないしさ、やっぱなんかね、ご飯に合わんから難しいよ。
茶割りね、何が美味しいかも分かんないから全然私分かんない、お酒のこと。帽子ってさ、日焼け対策とか熱中症対策になるよね。帽子かぶった方がいいかな。黒いの熱くなっちゃう？黒いのはダメってこと？お腹すいたかもしれない。うわ、洗い物してから出たいのに洗い物する時間がもしかしたらないかもしれない。めっちゃ早口。お腹すいたかもしれないし、ヨーグルトとかだけ食べて出ていきたい。今日は印象をバッチリさせたので黒のマスカラで。なんか稽古場に行くときに絶対スタバを通るのね。ずるくない？ずるいよね。誘惑に負けそう。暑いし、しかも。あーね、みんな755のレジ込めにお金下ろすって書いといてほしい。ちょっとお金下ろしてって。道路の反対側歩けない。そうないと。これ不在表って1日経ったらダメなんだっけ？
違うやつにしないといけない。いや、君はずないってバレちゃったバレちゃった。君はずないめっちゃ好きなんだよね。再配達の指定した萌実ライブで歌ってたの。知らない知らない、マジ奇妙じゃない。そんなの高まるやん。なんかさ、イコラブちゃんのさ、北海道のメイキングが載っててさ、 YouTube に。もうオタクにとってはそんなのいいんですか、無料で見てっていう感じなのよ。うるさー、探す。いや、私そろそろノイミーちゃんも探っていこうと思っててさ、最近。てか私ってマジで何？イエベ？ブルベ？本当に何？何ベ？やめて。うん、なんかね、ブルベ寄りのイエベ多かった。イエベ春だっけ。なんか多かった。でもやっぱ意見分かれちゃって分かんなかったんだよね。やばい、意外と時間がないわ、私としたことが。ねえ、ブルベに見えるよね。私もブルベだと思ってるんだけど。でもどっちもいける人っているもんね。うんうん、何持っていこうかな、これと、これと。髪も抜くか。今日は取らなきゃいけないらしくてメイクをしました。で、髪も巻きます。
でも今ご飯食べないとワンちゃん食べる時間ないかもしれないから食べたい。カバンの準備する。今日はエピルのトートバッグでいくよ。まずは台本入れる。電気入れる、財布入れる、メイク道具、メイク道具入れる、チャック閉まらんかった、で、クシーン入れるでしょ。今日の香水はディオールにしよっかな。100均にも行かないと今日いろいろなんかウェットティッシュとかなくて、ふうってなっちゃった。あと生写真、みんなアクアチェックのやつもみんなはもう買ってくれてるだろうけど、まだあのやってないよって方はぜひ12時59分までです。忘れのないようお願いします。とか、あとあれ、インスタ、ツイッターにもそのオフショット載せたので見てください。
も頑張んないとと思って。今日頑張らせてもらってます。髪が伸びてほしい。何や気がする。ありがとう。この前さ、は友達とさ、何の靴持ってるって言って、スニッカーズって言った気がする。え、スケッチャーズじゃねって言って、いやスケッチャーズおかしいでしょって言ったら、スケッチャーズで合ってるね、スニッカーズがおかしい、はずい、どうしよう。結局それスケッチャーズが間違ってるっていう話で終わっちゃった。やばい、私が合ってるっていう感じで終わっちゃった。スニッカーズだよって、いや分かんない、どっちだったっけな、忘れちゃった。やってしまった。私が違った気がする。あ、そうだよね、スケッチャーズだよねって。でも友達もなってたから同じか。そう、スニッカーっぽくて、いやスニッカーズだよって。むずい。でもスニーカーだよ、スケッチャーズなわけないやん。私ショールーム見ててさ、ニュース見てるとさ、いつもなんかこういうなんかわいせつなニュースをやってる気がするんだけど、
なんかもうわさわさ髪の毛。トレンチコートの人は危ない。そうなの？どういうこと？ねえ、後ろボサボサ？気にならない？巻いた方がいいかな。右後ろ？こっち？私の長さでこのなんかここだけ巻いてるのってあれなのかな。ちょっとニュアンスで全部巻いとこう。3分クッキング。テレテテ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 テ。マヨネーズ食べる。本当にさ、このキューピー3分クッキング好きなのにさ、マヨネーズ出てくるから CM で。ほら来たよ、マヨネーズでソテーするって。マヨネーズでソテーしないもん。マッシュルームがどうしても食べたいんだけどさ、マッシュルームってどうやって食べたらいいんだろう。マッシュルームっててか生で食べれるの？生では食べれない。マッシュルーム食べたい。マッシュルームって生でも食べれるんだ。最高じゃん。ピラフとかね、そっち系もありだね。焼いてバターで食べるのも美味しそう。マッシュルームがどうしても食べたい日がな、あの最近買おう。そろそろ よし、髪巻いた。お腹空いちゃったな。ポトフ飲もうかな。パン食べればいいな。そんな時間ないよね。全然絶対ないじゃん。でもあと着替えるだけだから
とヨーグルトとポトフ。急いで食べる。時間ないよ、マジで時間ないのに。お金戻さないといけないのに。よし、いただきます。うん、このさ、デニッシュパン好き。ちょっと待って、電車の時間。時間やばいよ。でも余裕持って早いやつにしてるから、多分1個遅くても間に合うかなって感じのやつ。間に合うかも。今は早めに行こうとしてる。めっちゃ余裕持ってやる人だから。うん、自分が作るポトフとか本当に美味しい。うん、1個遅くてもいけるかも。
今日4月12私さ、結構いろんな人にさ、なんかユーナが食べてるの見るとお腹すくうとか言われる。でも本当、なんだろう、いっぱい食べる子でよかったって思う、自分で。でさ、食べることと寝ることって人生でめちゃくちゃ大事やん。働くこともそうだけど、うん、食べた。あとはヨーグルト、日焼け止めも塗らないといけない。一旦ショールーム終わるわ。じゃあまた。ランキング見ます。また夜するね。傾向ありかな。13位しんすけアットマークなとりどんさん、12位服部ゆな牧場牧場長さん、11位チョロさん、10位シーバマサヒロさん、9位香港のケーキアットマーク7レンジアットマークナトリドンさん、8位モレスト系男子さん、7位幻さん、6位ペロペロチーノさん、5位ダイヤくん、推し始めて50日経ちました、今後ともよろしくねさん、やい。4位ユキタアットマークうなちゃん大好きナトリドンさん、3位ヤッスンさん、2位 MM ルールズアットマークイフの夜と人生に乾杯さん、1位イナジアットマーク21歳のゆうなうろどりたいさんです。ありがとうございました。今日は半袖デビューをしてきます。稽古も頑張ってきますね。それでは行ってきます。バイバーイ。